こんにちは。本日は皆さんに紹介させていただきたいのは、東京駅からディズニーランドとディズニーシーがあるところ、舞浜駅までの电车の乗り方の案内です。大家好，那今天想要跟大家介绍的是如何从东京车站搭电车到武滨站。武滨站的话呢，就是有迪士尼乐园和海洋迪士尼的地方。東京駅はご覧の通り結構広いです。東京车站呢，就犹如大家所看到的，非常的大。東京駅から舞浜駅は京葉線を乗ります。从东京车站到武滨站的话呢，要先搭乘京叶线，东京的京，然后树叶的叶，京叶线。この京葉線の乗り口は東京駅の中にも結構遠いところにあります。京叶线在东京车站里面算是在比较远的地方。駅をご利用いただくため、声掛けサポート活動を実施しております。周囲にお体のすべてのお客様をお迎えくださる方、声掛けや見守りなどのサポートをお願いいたします。また、目が不自由なお客様などがご利用の際は、駅外にあるご案内を行っております。ご案内のご希望のお客様は、駅外までお申し付けください。すべてのお客様が安全に安心して駅をご利用いただけるよう。那么接下来的影片呢，就是实际从八重洲北口如何走到京叶线，搭乘电车前往迪士尼乐园或者是海洋迪士尼。那就请大家慢慢的
欣赏影片。東京駅から舞浜駅まで電車でしたらだいたい16分ぐらいかかります。从东京车站搭乘电车到武滨站，大约要花16分钟左右的车程。八重洲北口から京葉線乗り口まで歩いておよそ15分ぐらいの時間はかかりますので、皆様できれば30分ぐらいの余裕を持った方がいいかもしれないんです。从东京车站八重洲北口到京叶线的搭乘口，走路大约要花15分钟左右，所以建议各位最好抓30分钟左右的时间会比较保险。
东京迪士尼或者是海洋迪士尼对台湾人来说也是一个非常热门的观光景点。那如果您今天到东京车站有点迷路了，不知道要怎么搭电车去武滨站东京迪士尼的话呢，那就欢迎参考我们的影片，希望可以给各位提供一点帮助。那就请慢慢欣赏影片吧。じゃあね，拜拜。